新幹線が見えるパーキングを紹介するよ。JR 松東駅の南口を出て右側にある駐車場松東レーンの最上階に行くと、新幹線の線路が目の前に現れる。奥に進むと新幹線を間近で体感できるよ。実際に新幹線が通る瞬間も見れるよ。ぜひ来てみてね。